浮世絵師小林清親の描く明治時代の東京。そこには文明開化期の光と影が巧みに描かれています。幕末に生まれ、明治維新を経て時代の激変を目の当たりにした清親。伝統的な浮世絵版画に当時日本で最先端だった西洋美術の陰影法を取り入れ、新様式の浮世絵光線画を確立しました。江戸の面影を残しながらも東京へ移り変わる街の風景を独自のタッチで描いたのです。小林清親の作品をもっと見たい方はプロフィールからジャパンサーチにアクセスしてください。